どうも、ともじです。今日はですね、この空調服組み立てようと思いまして、はい、この空調服洗ったんですよ。洗ったっていうか、まあ普段着てないやつなんですけど、ついてないですね。で、まあ空調服っていうのは何かっていうと、要するにこのおべべの背中に穴が開いてるわけですね。穴が開いてるわけです。ここに、これ私が最初に買った空調服かな。ここにまず、まあ左右特に気にせず、この子ね、こういう風になってるんです。これね、全部規格一緒だから、それでもいいんですけど。違うか、私が最初に買った空調服はベストか。ベストだったんだけど、服のみだったんですね。3800円で、服のみだったんです。で、どへーっつって。でもやっぱ物は良かったですけどね。だから、その時に思ったんですよ。空調服は、所詮、ファンはどれも一緒だから、ファンは、ほとんど一緒なんで、まあ肝はさ、あれっすよ、服だよね。服によるよね。で、その3800円の割といいものとか、もちろんデザインもあるんだけど、空調服が冷えるか冷えないかとかはファンの性能じゃなくて服の気密性とかね、そういうとこっすよ。いや、全部穴は開いてるんですよ。穴開いてるんだけど、その素材とかさ、空気の流れ、まあ、長袖か半袖かとか、そのいろいろあるわけです、ね。はい、これでファンはつきました。で、あとはこのケーブルなんですけど、まあ、特にどっちでもいいんですけどね。ただ、まあ、バッテリーがどっちに来るか、ちゃんと両方ともポッケついてるんで、ポッケに入れるじゃないですか。で、こう長さがほら、片方短く片方長くなってるから、これをこう刺して、ちょっとモバイルバッテリー持ってきてないからな、使えないですけど。で、一応このものによってあれなんですけど、このケーブルがこうね、ここで引っ掛けられるようになって。で、こっち側はこっち、一応なんか背中のポケットがあるんで、この辺通して背中のポケットで、こう、紐がね。で、こっちもこう刺して、で、固定すると。はい、完成。だから、割とね、取り外しとかは簡単なんで、洗濯しやすいです。まあ、汗とかで汚れます。したのかな。ケーブルはどこにあった。これを挿して、 USB バッテリー、モバイルバッテリーに差し込んで、うん、あんまりパワーがないですね。で、こうやるとあら、涼しい。あ、止まった。でも、モバイルバッテリーが悪いのかな。あ、止まんねえ。こんな感じです。これは、ちょっとね、見た目が作業着なんで、ちょっと、それが嫌だなっていうんで、まあ、普段は使ってないんですけど。あれ、また止まった。ちょっと。刺すと間違った。ね、ここまで5分かかってないですからね。ちょっとこれどうなってんの。バッテリーがないのかな。
困りますね、こんなお香なんでね。まあ、動画的には美味しいのかもしれないですけど。はい、そんなところで、ともっしーでした。